カ、バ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 カ。おいおいおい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 。ニコニコニー。No, just no. ニコニコニー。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 It's so embarrassing, man. ニコニコね。ニコニコに。ニコニコに。ニコニコに。さてさてさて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 。Сотку гони, падла. さてさてさて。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 